出費最後のお願いということで、投票も、24日月曜日18時までとなっております。出費並びに応援隊が最後のお願いということで、今日から、玄関それぞれ市内各所を巡って、PR をしていきたいと思います。続きまして2017出費カレンダーが出来上がりましたので、ただいまより披露させていただきたいと思います。まずは除幕から出費と片岡総一総社市長にお願いしたいと思います。よろしくお願いします。はい、じゃあ写真すべてのマスコミから見放されました。山陽新聞さん、早く来てください。準備はよろしいでしょうか。はい、それでは除幕よろしくお願いします。はい。ありがとうございます。それでは片岡総一総社市長に一言よろしくお願いします。いよいよチュッピーもね、運命の瞬間がだんだん近づいてきています。10月24日の午後6時までか6時までみんな一丸となって頑張りましょう。今まあ少なくとも暫定に2位にはいるだろうな、よく分からんけどね、2位にはいるで多分ね。しかし本当に優勝しなかったら引退なんで寂しいなマスコミにも見放されたしな身内ばっかしだしな。もうでもみんなで頑張ってやっていきましょうね。ね、はい。これはカルマさんですか。カルマさん、違うんですね。ということで今日はその最初、江口真由美さんの時代だったかな、消防署カレンダーを作りまして、これが第1号で思ったほど売れなかったいや、それは誰が悪いわけでもない。で去年は総社市役所女子カレンダーを作った。これもあんまり売れなかった。で今回は堂々チュッピーのカレンダー、これは限定1000部ではあるけれども、ひょっとして売れるかもしれない。で売れなくなったらまたいつものようにみんなが買わされることにならないように、まあ売れることをね、望んで、期待したいと思います。すでに今窓口で2個売れた。それを買ったのは僕まあこのチュッピーカレンダーが売れるということと、それからチュッピーがみんな11月5日6日の愛媛松山の決選投票で大まくりして全国制覇目指してね頑張りたいと思います。僕も来週かそうですね、10月中には、盟友の愛媛県知事の中村時弘知事にちょっとグランプリで、県庁の職員さんに好きでも嫌いでもいいんでチュッピーに投票してほしいという依頼に行こうかと思います。でみんなもぜひ愛媛に親戚がいたらあれに行くようにということを呼びかけてね、いただきたいと思います。そういうことでみんなの力で最後までチュッピーを押し上げていきましょう。
ということで挨拶といたします。ありがとうございました。応援隊を代表し、福島君から一言。長かったゆるキャラのグランプリ2016、ネット投票あと残すところ3日、少々となりました。結果が見れるまで暫定では今2位なんですが、ぜひ1位を目指して頑張っていきたいと思います。なんで1位になったらいいかというと、まずこのカレンダーの売り上げが多分すごく上がると思います。全部もしかしたらその増刷でさらにカレンダー売れるんじゃないかなと思います。ぜひ1位を目指したいと思います。その1位になる最終的な、結果は11月の5、6、愛媛県で行われますゆるキャラグランプリ決選投票で最終順位が決まります。現地では投票、することができまして、その投票と、ネット投票の合わせた合計で最終順位が決まります。1票でも多くの投票をいただければ、準備1位になる可能性ありますんで、皆様におかれましてはぜひぜひ、観光ついででいいんで愛媛に寄っていただいて、ゆるキャラグランプリの決選投票にも来ていただいて、で投票してもらって、でそれでチュッピーが1位になれればと思ってますので、ぜひ応援よろしくお願いします。ありがとうございました。カレンダーはですね、先ほどの話もありました通り、昨年より半額500円で売り出しをしております。先着1000名様です。先着1000名様、市役所の窓口やサンロード等で売り出しをさせていただきますから、本日ははい、去年も500円なんで。昨年、一昨年失礼しました。昨年通り500円、先着1000名様ですので、よろしくお願いします。それでは以上で、チュッピーカレンダーのお披露目を終了したいと思います。本日はありがとうございました。今日から売るんだ。じゃあ、こういうのがパスみたいな。あれを貼り。